はい、皆さんこんばんは、洗面器です。今日もね、晩酌の準備が整いましたので、早速晩酌やっていきたいと思います。で、今日はね、青森市もとうとう雪降ってきましてね。でも、まあ、まだね、積もるほどではないんですけどもね。で、寒かったんで、買い置きしてあったね、おでん、こちらで今日は晩酌していきたいと思いますね。熱々あったかおでんでね、あとは刺身の、お刺身のね、切り落とし、これで今日は晩酌やっていきたいと思います。では、ちょっとまだね、煮てないんで火つけてね、よっ、よいしょ、あっちちちちちち、これでいいかな。で、おでんにこれ、別に牛すじ入れてます。これ紀文さんのおでん用の牛すじね。で、スーパーで買ってきた今日のおでんはね、スーパーで買ってきたパックに入ってるおでん使ってます。今日はこれで晩酌やっていきたいと思います。では、飲み物は、キリンさんの01ノンアルね、一番搾り製法のノンアル、これに焼酎入れてね、いただいていきたいと思います。よいしょ。で、焼酎は中身が、ね、いつもの大五郎ですね、ミニ五郎の入れ物に小分けにしてね、冷やして持ってきてますんで、よいしょ。では軽くかき混ぜて、では今日もね、皆さん一日お疲れ様でした。もうだいぶ寒くなってきてるんでね、もう青森の方はもう紅葉終わって雪ですけれども、ニュースとか見てるとね、今ちょうど紅葉見頃のところもね、あるみたいなんでね、うん、まあ寒くなってきたんで、皆さんもね、風邪とかひかないように気をつけていただければと思いますけども。では、今日のシュワシュワはこんな感じですね。こんな感じで、ね。では、お先に失礼していただきたいと思います。じゃあ、シュワシュワで乾杯、いただきます。もうね、もう階段とかね、廊下っていうか、まあ玄関のあたりとかね、もう息白いっすよもう家の中でも、台所も今気温がね、6度とか7度とかしかないですね、台所、家の中ね。もう下手したらもうあれですよね、外ですよね、もうちょっとこう関東とかの外の気温みたいな感じなんでしょうね、もう。まあ、真冬になればね、家の中でも氷点下になるんでね、まだいいですけどもね、プラスなだけ。では、おでんがね、まだまだ煮えないんで、お刺身の切り落としから いただきたいと思います。これいつものやつね。こんなやつですわ、398円、お刺身用ってなってますね。切り落としでいろんなのが入ってるんで、なんとかのお刺身じゃなくてもお刺身用って感じですね。で、税込み430円ですね、これで。まあ、いろいろ入ってるんでね、ブリ、多分ブリとサーモン、タコが入ってますね。この辺もブリとかサーモンとかですね。これはタイかな、ブリかな、ちょっとわかんないですけどもね。で、これの白いのホタテじゃないかな、これはホタテが入って、まあこんな感じですね。今日のマグロが入ってないみたいな感じですけど、これマグロじゃないよな、これはマグロじゃないよな、ブリだと思うんですけども、あ、ブリでしょうね、これね、こんな感じですね。では、ホタテ美味しそうなんで、ホタテいただこうかな。ホタテ入ってくるの珍しいですよ、これ。盛り合わせに、切り落としに。は
半分しか入ってないですけどね。うん、よいしょ。わさびつけて、今日のわさびはこれ使ってますね。 SB さんの本生本わさび、こっち使ってますね。いつもの大きいわさびじゃなくてこっちのわさび使ってます。では、こんな感じでね、ピントが合ってるかな。結構厚みもあって美味しそうです。半分ですけど。じゃあいただきます。多分冷凍解凍したやつだと思いますけど、貝柱に甘みあって美味しいですね。サーモンもいこうかな。サーモンね、またもうちょっとね、おでん煮えるのに時間かかりそうなんで、よいしょ。でサーモンね、サーモンもいただいて、おいしい。お酒ね、日本酒、発酵だおろし、こちらは青森県十和田の、十和田市のね地酒になります。鳩間さんもね、株式会社さんの青森県十和田市の発酵だおろし、これでいただいていきたいと思います。ちょっとだけ残ってるんでね、もう飲んじゃおうかなと思って、冷蔵庫にずっと入れといてもね邪魔なんでね、ちょぴっとしか入ってないのに。では、発酵だおろしね、いただきます。お刺身によく合う、香りもほどほどよくて、美味しい。あ、濁り酒買ってあったんだ、そういえば。あ、濁り酒にすればよかったかな。濁り酒はまた今度にしようかね。いっぺんにね、いろいろ出すとね、ネタ切れになっちゃうんだよね。では、じゃあお次はサラダいただこうかな。あー、おでんのいい香りしてきた。おでんの出汁の香りしてきましたね。今日のサラダは買ってきたサラダにトマト乗っけてました。ちょっとね、サラダの材料がねまた切らしちゃってて作れなかったんで、今日はね、買ってきたサラダにトマトを乗っけました。で、リケンさんの癖になるうま塩のドレッシングね。よいしょ。で、エバラさんのおろしのタレ、これをかけてね、よいしょ、いただいていきたいと思います。お、だいぶいい感じかな、おでん。あー、牛すじもいい感じ、楽しみ。ではトマトからね、いただきます。トマト、今日少しね、青森、さっきも言いましたけども、雪降ってたんで、写真撮ってね、写真ね、デジカメで撮影して、動画で皆さんにお見せしようかなと思ったんですけど、バッテリー切れでね、撮れなかったんですよね。また、雑草取りの季節が終わったと思ったら、もう雪かきの季節ですよ、本当に。これからね、雪が積もったら、もう来年の3月まで
雪かきですよ、雪かき。雪かきね。ではじゃあおでんいいかな、もう。大根食べたい。大根。よいしょ。大根ね。あとこの下にさつま揚げ入ってる。さつま揚げも半分もらおうかな。あー昆布はまだいいや。こんな感じね。でちょっとここに置かせてもらおうかな。からしね。青森でおでんっていうとね、生姜味噌おでん、生姜味噌つけて食べるおでんなんですけども、生姜味噌ちょっと切らしちゃってたんで、今日は普通にからしていただきます。ちょっと多かったかな、ちょっと多いかも。暑そう。わすごい湯気。暑そうね。ちょっといただきますね。動画の尺もうない。じゃあちょっと果物、先に氷をして、果物ミックスフルーツ安くなってたんで買ってきました。じゃあ急ぎでちょっと食べていきたいと思います。ピントはちょっと合わないですけども、ピント合うの待ってると時間なくなっちゃうんで、トマトじゃない、いや、パイナップルね。でウイスキーね、ウイスキー、ブラックニッカ買ってきました。久々ですね、ブラックニッカ飲むの。ハイニッカと迷ったんですけども、そういえばブラックニッカ随分飲んでないなと思って、ブラックニッカスペシャルか。いただきます。あーこれもう美味しい。なんだろう、モルトの香りと柔らかで軽快なカフェグレーの香りの調和って書いてありますね。モルトのコクと樽のビターさ、カフェグレーの甘く伸びのある味わい、穏やかなピートと樽の余韻が特徴ですって書いてありますね。安い、お値段の割にはこれも美味しいウイスキーじゃないかと思いますけどもね。じゃあやっぱりどれがいいかな。牛すじね。牛すじちょからしつけて、ちょっともうちょっと動画尺がもうないんで、もうちょっといろいろね食べたりしてあるとこ撮りたかったんですけど、うわこれも暑そう。わこんなんすよ、もう湯気がすごい。いただきます。プルプル。ちょっと、っていうかちょっとね、おでんのおつゆを
で、ここにね焼酎入れて、焼酎のね、出汁割りにしたいと思います。出汁割りって普通日本酒でやるんですかね。私焼酎でやること多いんですけどもね、おでんの出汁割りで。ではね、今日もね、動画の尺もだいぶいってるんで、今日のところはね、この辺で締めさせていただきたいと思います。今日もね、最後までご視聴していただきましてありがとうございました。また明日ね、動画編集してアップしたいと思いますので、ね、よろしくお願いします。じゃあちょっとね、出汁割り、あったまるな、おいしい。この出汁とね、このつゆのこのね、しょっぱい感じがね、いいんですよね。よく合うんですよね。ではね、今日のところはこの辺で締めにさせていただきたいと思います。最後までご視聴していただきましてありがとうございました。